日本から帰ってきました。これはね、あの成田で買ったお菓子シリーズ。まずこちら、ジイチローのバームクーヘンカット。おー、そしてかぶってしまいましたが、ひよこです。ひよこ、ひよこ3個入り。この小さいのが美味しいミルフィーユです。美味しいですね。ひよかり、これは私大好きなせんべい。あとおにぎり、コンビニのおにぎり。事故もあるよ。ガムです。このようなメニューになっております。続いてサランラップ、サランラップ2本。なんかパスタの素、パスタの素いっぱい。生わさび、それよくそのバッグ小さいから、でかいのが取れる。はいしょ。じゃあ、ユニクロのスリッパ、高いやつ。どうかしたってやつ。まるでこたつソックス。日本で買ってきました。よかったね、取れてやつ。これ1万8000円だからさ、110ドルとかだよ。すごい安い、うん。これはストーブのアウトレットで買ったストーブの鍋です。色かわいいです。うん、もういいね、カレーいっぱい作りそう。はい、ストーブかわいい。ストーブ、うちも意味なかったので、キノコの山抹茶、ハッピーターン、ドン。すごいな、自分で買ったのに驚いてるわ。無印のお香、コダンとヒノキ、よし、シンパ、せんべい、圧縮袋に入ったユニクロのあったかいパジャマたちです。グリです。終わり。グリ。